スタートダッシュ、腰が引ける、残るの対策方法。どうも、こんにちは、川瀬です。皆さん、スタートダッシュのね、練習、もしくはですね、まあ、試合などでですね、実際に一歩目出てみるとですね、腰が残ってしまうよ、引けてしまうよと思うことあるんじゃないでしょうか。最近ですね、ご質問でもよくですね、この課題ね、いただくので、今日ね、詳しくね、解説をしていきたいと思うんですけども、やはりね、スタートのね、技術を改善していくにあたってですね、0歩目、1歩目のね、姿勢ってね、気になってくるところですよね。なので、今回はですね、このスタートで腰が引けるよう、残ってしまうよという課題を解決していく方法をですね、詳しく見ていきたいと思います。なのでね、スタートダッシュでもっともっとね、キレを出していきたいよう、一歩の進みを大きくしていきたいよという方はですね、ぜひ最後までご覧いただいてですね、参考にしてみてください。このチャンネルでですね、陸上競技短距離に関する速く走るためのトレーニングの方法や理論や考え方などをですね配信していますので、チャンネル登録していただいて、別の動画もねこの後ぜひチェックしてみてください。では早速やっていきましょう。はい、ということで、まずですね、スタートダッシュでですね、腰が引けてしまうよ、残ってしまうよっていうね、原因から見ていきたいと思いますね。まあ原因をね、明らかにしていくことでね、それを解決する方法って見えてきますよね。スタートダッシュで腰が引けてしまうというのはどういう状況なのかという話ですね。ブロッククリア、つまり0歩目をですね、キックした際にですね、まあ体がね、前に飛び出していくと思うんですけども、頭の位置、それから飛び出た足ですね、リードされた足、この位置に対して自分の腰がですね、引けて見えるよ、残って見えるよ、という現象かなと思います。まあ皆さんもね、実際動画などね撮られてみてですね、これ気になる方もいらっしゃると思いますし、実際ね僕にね質問いただく方でもですね、そういったエラーね発生しているという方もね多くいますね。今ね腰という表現をしていますけども、これ重心の位置になりますよね。重心というのは、まあ、体格によってね、バラバラなんですけども、基本的な考えでいくと、こう、まっすぐ立った時にですね、下から 55% のところですね、つまりおへその少し下ぐらいと言われています。で、腰が残るということはですね、この重心を取り残しているということになってきますので、これね、早く走るにあたってはですね、改善していきたいエラーの一つかなと思います。じゃあ、これの原因って何だろうというところですね、3つのポイントを考えてみましたので、まあ、皆さんにね、当てはまるかどうかというのはですね、しっかり判断していただいてですね、次のトレーニングにつなげていってもらうといいかなと思います。まず原因一つ目ですけども、前傾姿勢ではなくて前屈してしまっているということですね。よくね、スタートダッシュで前傾姿勢をとっていきましょうとかね、言われるかなと思います。やはりね、速い選手など見てみてもですね、この前傾姿勢でしっかり取れているわけですよね。これどういうことかというとですね、重心を前に崩すことによって推進力を得ているというところですね。そのためにこの前傾姿勢というのが重要になってくるというわけですね。で、やはり日本のトップレベルでスタートがね、速い選手、坂井隆一郎選手とかですね、多田修平選手などはですね、この前傾姿勢めちゃめちゃ深いわけですよね。で、ここだけですね、真似しようと思ってスタートダッシュやってみると、いまいち進まないという方もね、いるかなと思います。そこで考えられるのは、前傾ではなくて前屈をしてしまっているということですね。前屈というのはですね、まあ、単純に腰をですね、曲げたこの姿勢になってきます。腰だけなら、まだしもですね、まあ、背骨ですね、どこかが曲がっているような状態ですね。とにかく前傾姿勢ですね、このまっすぐで前に傾く、この姿勢を作ろうと思ってですね、結果的に体が曲がってしまっているという状況があるわけですね。もしね、前傾姿勢を正しく取れるのであれば、頭からですね、足の先までですね、スタートダッシュ一歩目ね、飛び出した時にですね、まっすぐの姿勢がね、取れるかなと思うんですけども、仮にこれが前屈していってしまっている場合ですね、これ腰を置き去りにしている可能性があるかなと思いますので、まずね、この前傾を履き違えて前屈しているっていうね、原因が考えられますね。この改善方法は後ほど紹介していきたいと思います。それから考えられる原因二つ目はですね、足が地面につく場所がですね、体よりも遠いということですね。やはりね、僕もそうですけども、一歩目でね、できるだけね、遠くに行きたいところですよね。他の選手と100メートルであればね、横並びになっているところからですね、方法とともに0歩目、1歩目とね、大きく飛び出すことができれば、レースね、優位に進めることができるからですよね。なので、起きやすいエラーとしてはですね、1歩目の足だけを遠くについてしまうということですね。なので、自分の重心は置き去りにしているのにですね、足だけ先についてしまうと。どうなるかというと、この後ですね、1歩目、2歩目以降で体が起き上がってしまいます。これでは前述したですね、前傾姿勢というのをうまく取ることができなくて加速の妨げになってしまいますよね。で、スタートダッシュ早くしていくというポイントにですね、やはりこの重心の崩しというものがあります。人間ね、どちらかに移動する際もですね、必ずそちらの方向にですね、重心を崩してですね、移動していくわけですよね。スタートダッシュというのは直線方向にですね、究極に重心を崩していくことでですね、急速な加速を生むわけなんですけども、足がですね、重心よりも遠い位置ですね、前方向についてしまうと、やはりこの重心の崩しというよりはですね、安定性が生まれてしまうんですね。なので、これは
加速をするにあたっては妨げになってしまうような動作になってきますので改善をしていきたいということですね。それから原因3つ目はですね、スターティングブロックをしっかり押せていないということですね。見ていただいている皆さんの中にはスタブロ1歩目とかね、0歩目ですね、ここがねクリア苦手っていう方も多いんじゃないでしょうか。爆発的な1歩目踏み出せずにですね、ただ足をついてしまっているだけの状況になっている方もいるかなと思います。なのでスターティングブロックですね、前足も後ろ足もそうですけども、曲がった股関節、ここをですね爆発的に進展させる伸びる動作を使ってですね体を前に運んでいく必要があるわけですよね。だから単純にこの爆発的に進展させるパワーですとか瞬発力が足りないというケースもありますし、ブロックそのものをですね蹴るスキル、ここが不足している可能性もあるということですね。なので今言ったこの3つのポイント、スタートで腰が引けて見える原因ですね、ここをクリアしていくことでですね0歩目1歩目でしっかりと体を前に推進させることができてですね、他の選手よりも有利にレースを運べることができるようになる可能性があるということですね。はい、それではですねこのスタートでですね腰が残ってしまうよ、引けてしまうよと、これを改善していくですねポイント3つありますので、そこをまずですね紹介していきたいと思います。でそれぞれですね、ポイントにはですね具体的なトレーニング方法もですね紹介していきたいと思いますので、それをねやっていただくことでですねスタート足にもっとねキレのあるものに、ね、なるかなと思います。まずポイント1つ目ですね、正しく前傾姿勢を作ろうということですね。原因のところでも挙げましたけども、前傾姿勢というのはとても大事なんですけども、そこをですねトップ選手の前傾姿勢を真似をしようとしてですね、例えば筋力レベルがそこにね達していない状態でやってしまうとですね前屈してしまうというねケースもありますよね。なのでまずはですねこの正しい前傾姿勢を作っていきましょう、そこからですねアプローチをしていきたいと思います。はい、それからポイント2つ目ですけども、足をつくポイントですね、位置を修正していきましょうということですね。これも原因の2つ目で挙げた通りですね、自分の重心よりもかなりね遠いところについてしまっている可能性がありますので、まあ自分の重心の真下もしくはですね加速局面になってきますので、自分の真下周辺ですね、そのあたりを捉えていくというね練習の方法もですね後で紹介していきたいと思います。それからポイント3つ目ですね、爆発的に股関節を進展させると、ここの能力を上げていくということですね。まあ単純に大きな筋力も必要になってくるんですけども、その筋力を短時間で発揮できるようと、瞬発力をね上げていくようなトレーニングの方法もですね後で紹介していきたいと思います。それではですね具体的なトレーニングの方法を紹介していくんですけど、まずね一つ目のポイントに挙げたですね正しい前傾姿勢を作りましょうというところにアプローチしていく方法を3つ紹介していきたいと思います。まず一つ目はですね壁を使ったスタートドリルですね。まあもちろんね最終的にはねスターティングブロックを蹴って走りながらですね姿勢を獲得していく必要があるんですけども、まあ動きながらの動作っていうのはもちろんね非常に難しいわけなので、まずはですね壁を使ったスタートドリルですね、ウォールドリルとも言ったりもしますけど、これをやっていきたいと思います。壁にですね両手を当てた姿勢がスタンバイの姿勢ですね。でここからですねおおよそ斜め45度の姿勢をとっていきたいと思います。ちょっとねよくわからないよという方はですねぜひねビデオに撮りながらやってもらうといいかなと思います。でこの姿勢で片足を上げていきましょう。そうするとですね軸になっている方の足、そこで体を支えているわけですよね。で軸足に一番ですね力の入るポイントを探してほしいかなと思います。探す際にですね上がっている方の足をですね前後に動かしながらですね、まあ、軸足に一番力の入るポイントを探してもらうということですね。でやはりその力の入るポイントというのがですね地面をしっかりと押せる、自分を前に進ませるポイントになってきますので、それを覚えてください。でそのポジションね覚えてもらったらですね素早く足をですね切り返し動作やっていきたいと思います。なので上がっている方の足を落とす、そしてですね落とした瞬間に反対の方の足がもう引き上がっている状態をスタンバイの姿勢で、ね、取ってもらいたいなと思います。これをね素早くやっていくわけですね。スタートダッシュが遅い原因の一つにですね、まあ地面についた瞬間に反対の足が引き上がってこないよと、この誘客の遅れもね考えられますので、まずはねこの壁を使ってですね素早いシザース動作ですね、これを生んでもらうといいかなと思います。ここまでできたら素早くですね位置のリズム、走る時と同じリズムでですね切り返し動作をやってもらって OK ですね。で今から紹介していく2番目3番目のドリルは、ここのですね足の軌道をですねしっかり覚えてもらうってことが大前提になってきますので、全てのねベースになるトレーニングだと思ってやってみてください。で2つ目のドリルはですねシザースドリルをやってみましょう。これはですねハードルでもいいですし、まあ椅子ベンチなどでもいいですけども、それをですね2つ用意してください。ここにですね両手でついてもらってですね腕立てのような姿勢をとってください。でここからですね片方の足を上げた状態、これがスタンバイの姿勢になってきます。でこれですね左右の足をね素早く切り返し動作をやっていくわけですね。1のリズムで切り替えてもらってもいいですし、僕が好きなのはね 1,2 のリズムで同じ足を前に、ね、出した状態がフィニッシュの姿勢と、まあ、これを行っていくことでね足をね曲げてくるよと、股関節を曲げてくる腸腰筋などもね鍛えることができるかなと思いますので、このね2のリズムはおすすめですね。もしくは3のリズムで足をね変えていくのも OK かなと思います。なので先
ほどウォールドリルで行ったようなですね、足の軌道、そこを意識しながらね、この前傾姿勢取りながらでもですね、素早い足さばきを意識してですね、やってもらいたいなと思います。でね、競技レベル少し高い方はですね、ここにチューブの負荷をね、つけてあげるといいかなと思います。後ろにね、固定するポイントを見つけてもらってね、チューブを足にね、結びつけていきましょう。この姿勢でね、先ほどのね、シダースドリルをね、各種やってもらうとですね、より低い負荷ではありますけども、抵抗がね、かかりますよね。これに抗うようにですね、足をね、しっかりとシダース動作ね、素早くやってもらうことでですね、さらにね、筋力アップなどもね、つながってくるかなと思いますので、ぜひね、やってみてください。前回ね、こちらの動画でシダースのですね、高速化プログラムというのもね、配信していますので、こちらでね、詳しくやり方、もしくは別のトレーニングのもね、載っていますので、チェックしてみてくださいね。それからトレーニング3つ目はですね、レジステッド走ですね。これも同じくチューブを使っていきたいと思います。二人組でやるトレーニングですね。前後に二人並んでいただいたらですね、前の人の重心のポイントにですね、チューブをこうやって巻きつけてください。で、後ろの人はですね、前の人がですね、加速をしていかないように後ろ側にね、抵抗をかけてあげるです。抵抗をかけてあげるわけですね。そして前の人はですね、その抵抗に抗うような形でですね、しっかりと地面をグリップ捕まえる感覚を出しながらですね、ダッシュをしていってください。で、この時にやはり重要になってくるのは前傾姿勢のキープですね。せっかくここまで作ってきたのに、腰が曲がってしまって前屈にならないように注意をしていきましょう。頭から足先までね、一本の軸を作っていくことで地面にね、効率よく力を伝えることができますよね。もしね、二人組でやれない場合はですね、一箇所を壁やですね、まあ柱などにね、固定してもらってですね、一人でね、レジステッドニーアップですね、もも上げ動作をやりながらですね、やってもらってもいいかなと思います。まあその際ね、二人組でやるよりはですね、深い前傾姿勢は取れないかなと思うんですけども、同じように頭から足までですね、一本の軸、これをイメージしながらね、ぜひやってみてください。で、ポイントになってくるのはやはり後ろの人の抵抗の具合なんですね。なので前の人がめちゃめちゃ進んでしまっても困りますし、逆に進めないぐらい強く引っ張ってしまうとですね、これ前屈の原因になってしまうかなと思いますので、程よい感じをですね、出してもらうといいかなと思いますので、二人でね、協力していい前傾姿勢作りをですね、やってみてもらいたいなと思います。はい、それから次、二つ目のですね、足をつくポイントを修正していくというところですね、ここにアプローチしていく方法を三つ紹介していきたいと思います。まず一つ目はですね、倒れ込みランニングですね。先ほどもお話をしましたけども、前に進むということは前に重心を崩していくということですね。これを超シンプルにやっていく方法が倒れ込みランニングになってきます。まっすぐの姿勢ですね、その場で取ってもらったら、その姿勢をキープしながら倒れ込んでいきます。やはりね、人間ね、もちろんね、バタンと倒れたくはないので、勝手に足は出てきますよね。この勝手に足が出るという感覚をですね、まずはですね、磨いてもらいたいなと思います。そして足がつくね、ポイント、ここ肝心なポイントなんですけども、自分の溝落ちの真下ぐらい、そこをイメージしてね、足をトントントンと置いていくだけというところですね、まずここでやってもらいたいなと思います。もちろんスタートダッシュをしていくということはですね、強く地面をね、グッグッグッと踏んでいくわけなんですけども、まずね、その強く速い動作に行く前にですね、足を置いていくだけ、そんなソフトなイメージでですね、まずこの設置のポイントを見極めてほしいなと思います。なので慣れてきたらですね、この前傾姿勢、倒れ込む姿勢をですね、深くしてみたりとか、走るスピード、ランニングのスピードですね、ここを上げてみたりなどしてですね、いろんな重心の崩し方、そしてそこにね、自然に足が出てくるよう、そして着地のポイントを正確に見極めることができるよというところですね、そこを工夫しながらやってみてください。で、おすすめはですね、まあ、競技場でね、やるなどもいいんですけども、砂浜とかですね、まあ、こういう芝生のところでもですね、ちょっと不整地、下が整っていないところですね、そういったところを走ってあげるよというのもですね、おすすめになってきます。なのでね、いろんなサーフェイスでですね、この倒れ込みランニング、まあ、別のね、トレーニングもいいですけど、ぜひね、やってみてください。はい、次のトレーニングはですね、スタンディングスタートからのですね、マーク走をやってみたいと思います。スタート地点から5メートル先にですね、マークを並べてみてください。で、皆さんの足でね、測っていただいて、相手ですね、5速調から6速調ややですね、自分のストライドより狭い形をですね、マークを5つ並べていきましょう。で、スタートダッシュですね、スタンディングスタートから出てもらったらですね、この5メートル使ってですね、しっかりと加速をしていきます。で、すぐにですね、自分のストライドよりもですね、狭いと想定されるマークが出現していきますので、そこをですね、上からですね、強く踏んでいくというトレーニングの方法ですね。なのでイメージとしてはですね、マークとマークの間にですね、アルミ缶が置いてあってですね、それを上からぐしゃんと強く踏みつぶしていくよと、そこをですね、素早くやってほしいんですね。そうすることで、先ほどですね、ゆっくりな動作でですね、ソフトなタッチですね、これで獲得した設置のポイントというのを、よりね、強い動作でですね、
実現することができるかなと思いますので、やや狭い形のマークをですね思いっきり走ってみるというのをですねこの第2段階でやってもらいたいなと思います。はい、3つ目のトレーニングはですねスタンディングスタートからスピードバーニングをやってみたいと思います。スピードバーニングというのはですね、なるべく水平方向の移動にね特化したバーニングの方法になってくるんですけども、普通に走るよりもですね股関節をダイナミックに前後に開いて動かしていくと、そういった動作になってくるわけですよね。これをですねスタンディングスタートの姿勢からやってもらいたいなと思います。なのでここで狙っていきたい動作としてはですね、後ろの足を素早く前に持ってくるというものですね。もちろん設置ポイントをですね1番目2番目のトレーニングで見極めてもらったらですね、重要になってくるのは後ろの足の回収のスピードですね。つまり地面につく瞬間にできるだけ後ろの足の膝がですね前の足ですね地面についている足の膝を追い越す、そこまでいかないとしてもですね近くで設置していくということがね重要になってきます。で、普通のスタートの動作よりもですねよりダイナミックでですね後ろの足を素早く前に持ってくる必要があるこのねスピードバーニングをですねスタンディングスタートの姿勢からやってもらうことでですねこの誘客の回復のスピードをねもっと引き上げてもらいたいなと思います。なので先ほどやったね前傾姿勢の作り方っていうのもここで効いてくるわけですよね。前傾姿勢をしっかり作った状態でスピードバーニングができるかどうかというところですね。そこもですね段階的に皆さんのねレベルに合ったねトレーニングドリルをねやってもらいたいなと思います。はい、次3つ目のですね爆発的に股関節を伸展させていくよと動かしていくよというところにねアプローチしていく方法を3つ紹介して今日はね終わりにしていきたいと思います。まず1つ目ですね立ち幅跳びですね。これはね陸上競技のトレーニングというかですねもちろんね学校のスポーツテスト身体力テストなどでもね行うような種目になってきますよね。で、立ち幅跳びというのはですね一歩でねできるだけね前方向に飛んでいくものですよね。皆さんどれぐらい飛びますかね。男子選手でね非常に得意な方はですね3メートルね近くね行く方もいるかもしれませんけども、やはりねこの股関節の伸展スピード股関節を爆発的に伸ばす力がないとですねこの立ち幅跳びって飛べないわけですよね。それにプラスしてですね前に重心を崩していくというね能力、ここも求められるわけですね。後ろから前に向かってですねまずはですね腕、これを先行させてもらいたいなと思います。つまり腕が伸びて股関節が伸びて地面に大きな力を伝えて自分を運ぶというね、その段階的な動きをですね瞬時にやってもらいたいということですね。そして立ち幅跳びになってきますので、着地の瞬間には後ろに送られた足を素早く前に持ってきて着地をしなければいけませんよね。つまり股関節が伸びる縮むを一瞬でやってあげるということで、立ち幅跳びのトレーニングはとても有効ですね。僕はですねウェイトトレーニング、例えばですねハイクリーやった後に立ち幅跳びすぐやってみるとかですね、筋力トレーニングと組み合わせるようにしてみたりとか、あとね砂場でやるですね瞬発系の補強、こういうのにも使ったりもしますね。で、もしくはねもうちょっと上級者になってきたらですね立ち幅跳びからそのままダッシュにねつなげてもらってもいいかなと思います。なので一歩ねポーンと前に大きく飛び出したらですね素早い足さばきでですねダッシュをしてもらうということですね。なので立ち幅跳びねしっかりと前に飛べるようになってきたらですねこのねダッシュにつなげるような動作もねぜひやってみてください。はい、2つ目のトレーニングはですねボックスジャンプ&垂直跳びですね。これをやっていきたいと思います。ボックスジャンプなので皆さんね専門のボックス段差ですね、これを用意していただくか、階段などでもねできるかなと思いますので手頃なね段差を用意してください。で、その段差の高さの目安としてはね、自分の、腰あたりですねそれぐらい高い段差があるといいかなと思います。もうちょっとね低くてもねもちろんね最初大丈夫ですけども、ちょっと腰あたりのところね、ここにね飛び乗っていけるぐらいのまずね脚力瞬発力がねつけてもらいたいなと思います。なのでまずねその段差に飛び乗っていくわけですね。立ち幅跳びは前方向へのジャンプでしたけども、これは上方向へのジャンプになってきますね。で腕をねもちろん先行させていく形で素早いね股関節伸展でその段差に飛び乗ってください。で、飛び乗った瞬間にですねスクワットの姿勢をとっていきます。つまりお尻の筋肉などを意識してですね股関節を曲げた状態で着地をするということですね。この姿勢から素早く上方向にジャンプすると、ここまでを一連のセットとしてほしいんですね。なのでボックスジャンプ、そこからの垂直跳びということですね。もちろんねスタートダッシュというのはですね0歩目しっかりとスターティングブロックを蹴っていく能力を求められるんですけども、1歩目2歩目3歩目とね全部ですね前傾姿勢を取りながら股関節ダイナミックに動かしていく必要があるというわけですよね。なので0歩目だけではなくて1歩目2歩目3歩目も股関節を連動して進展させなきゃいけないということですね。そこをですね瞬発的な動きで学んでもらいたいので、2つのジャンプを組み合わせた形でですねこのね瞬発力のトレーニングで、ね、やってもらいたいなと思います。同じようなトレーニングの方法でボックスの上にメディシンボールを持って立ってもらって飛び降りてそこからメディシンボールを思いっきり投げる、これもですね同じような効果が見込めるかなと思いますので合わせてねやってみるといいかなと思います。じゃあ最後のトレーニングはですね上り坂ダッシュですね。これはスタート局面加速のね
スキルを磨いていくのにぴったりなトレーニングの方法ですよね。で、皆さんもね、上り坂走られるという方ね、多いんじゃないでしょうか。で、上り坂トレーニングをやる際にはですね、その角度っていうのが重要になってきますね。角度が緩すぎてもいけませんし、逆に急すぎてもいまいち力を発揮できませんよね。以前ですね、こちらの動画で坂のね、角度の設定方法も紹介しているので、この後ね、ぜひチェックしてもらいたいんですけども、まずはですね、若干緩やかな坂から、このね、スタートの練習を始めてもらうといいかなと思います。角度としては 3% ぐらいからスタートしていきましょう。まあ、本当にね、見た目ね、登っているかわからないぐらいね、緩やかな坂になってきますけども、まずそこでですね、しっかりとスタンディングスタート、もしくは3点スタート、クラウチングでもいいですけども、そこの姿勢からですね、目安として20歩ぐらいのダッシュを行うといいかなと思います。で、さすがに 3% の坂だと緩すぎるので、次は 5%、そして 8% と。このあたりを上限にしてですね、だんだん角度を急にしていくことでですね、まあ、地面をね、しっかりとプッシュしていく、押していく感覚、そしてダイナミックかつですね、スピーディーに股関節を伸ばすと、この能力をね、獲得できるかなと思いますので、皆さんのね、レベルに合ったですね、坂の角度を選んでもらってですね、スタートダッシュを練習してもらうといいかなと思います。もちろんね、通常のスタンディングスタート走るだけではなくてですね、先ほどやったですね、スピードバーニング、ここでやってみてもいいですし、立ち幅跳びね、坂でやってみてもいいかなと思いますので、組み合わせてね、いいトレーニングを作り上げてみてください。はい。はい。ということでですね、今日はスタートでね、腰が引けてしまうよ、残ってしまうよ、そう見えてしまうよというところのですね、改善方法などをですね、紹介させてもらいました。まあ実際ね、動画に撮ってもらうとですね、なんかね、この腰が残ってしまうのかっこ悪いなと思ってしまって、そこばかりが目立ってしまうんですけど、まずはね、それになってしまう原因ですね、姿勢がうまく作れていなかったりとか、股関節がね、うまく動かせていなかったりとか、足がね、つくポイントが間違っていたりとか、そういったところがね、あるかなと思いますので、まずは皆さんのね、その姿勢になってしまうね、原因をですね、探してもらいたいなと思います。でそこにですね適切なアプローチ方法をしていくことでですねもちろん腰が引けてしまうのをですね改善する策にもなりますしスタートダッシュそのものがね向上しますよね。ぜひねこの冬の練習で取り組んでみるといいんじゃないでしょうか。じゃあまた皆さんのね質問やリクエストお待ちしていますのでコメント欄にねジョンジョン書き込んでみてください。ではまた。